Otwierać pokrywę luku! Kampaj! Kampaj! オファーに対して押井さんは結構2つ返事だったんですか？いいよやるよって本当ですか、ね、出す方も出す方なら受ける方も受ける方もラフなままでちょうど、ね、さタイミングがね持って、うん、某作品で待機状態に入ってて、うん、ちょうど手焼きだったのとでただ やるけど佐藤君が一緒だったらやるよって話そこが条件、うん、自分一人で苦労したくないいや、やっぱ選手が撮るって大変だからさ、手前には、ね、手前には膨大で。ゲームでは絶対もうハイクオリティのムービーっていうのがもう実際あるので、うん、同じもの作ってもらってもあんまり目立たないかなとか思って、それだったらもう全然もうお任せしちゃって作ってもらった方が、ただコンセプトはね、思ってもらいますよっていうところはお話したと思うんですけど、全然もう C さんのやりたいようにやってくれればいいですよっていうのが確かお伝えしたような気がしてます、うん、ね。で、まあ、まあ、言った通り、まあ、佐藤さんと、あとポーランドでポーランドも必須だったそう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 でも結構だから強行スケジュールになるなとは思ってたけど、まあうん、やっぱ想像した以上に大変だったよねそれ、うん、行ってもうすぐ準備始めてでもうなんか気が付いたらすぐ撮影だって感じでさ、うん、通常の、まあ、撮影の段取りからすると、まあ、どんどんありえないぐらいのスケジュールだったけど、うん、ただまあやっぱりポーランドに向こうのプロダクションに足があったっていうか、まあ、勝手知ったるチームがね、うん、それが大きかったと思うね、うん、だからあの二人が相当頑張ったのは間違いない、うん、やっぱ場所が良かったんじゃないかな、うんうん、あ面白い場所だったよね、まあ、中撮ってるだけは関係ないんだけど、うん、でもなんか撮りながらあここでなんか一本撮れそうだなとかさそこあの今回ロケした人は個人が趣味で集めてるその軍用品がずらーっと並んでるんですよ、うん、で戦車だけじゃなくてなんだあのバイクとかねそうそうそうあとあの何サイドカーまあ当時の、はいはいはい、当時のだからなんかその要するにミサイル関係のね要するに地対地ミサイルの自走車両とかさ、はい、いろんなものゴロゴロ転がってるわけ。あの、そうね、川とか川をこう橋渡すときに使うそのなんとか、そうね、あれも置いてある、ね、何これみたいな。これ何するもんなんですか？川にこれを渡して、この上を通るものらしい。あ、なるほどね。うん、犬監督解説によると。犬監督。不況者って言うんだけど、ね、滑る、滑り下ろして。ああ、そういうこと、ガラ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 ってこと？一種の橋けみたいなもん、うん、戦車とかトラックも渡れるように。すごいものが置いてあるね。何これ？なんでこんなもんがあるの？え、あれ何なんですか？ロケットのランチャー。ああ、あ奥側のやつですね。まだ運べますよね。前の蓋開けてると。こんなものが。個人が持ってるコレクションとしては結構なもんで、そうですね、しかもさちゃんとレストアが効いてるん で、うん、でこれどれが動くんですよ、うん、T55 だけでもさ3台はすぐ動くっていうわけよ、うん、それは全部もうそのシャッターの降りる、うん、その車庫にちゃんと閉まったってすごい5章大事に撮ったのかなんか、うん、なんだここっていうね激おしゃ的なところなんですよ。あ、やっぱり一応貸し出しするのもあるんですよ。あー、なるほどね。だからスタッフ一みたいな感じで、うん、メンテとかやって。だから、ね、あのオーナーの親父はね、多分元はやっぱ軍人なんだけど。絶対そうでしょ。で、あの建物とか敷地自体がかつてのやっぱ演習場で、兵舎も残ってたから、うん、多分それをね、軍から借りて、うん、そこでコレクションしてレストアしてっていうさ、うん、若橋を何人か使って、ただでその整備してんだよね。うんいつでも使えるんだって言うさ。お腹使えない？あ、レディー。はい、そこまでは知っちゃうんじゃないんだからさ。あ、それ、あ、これ、これはいい。広いようでいて、実はカメラ置く場所があんまりない。これどうやって出てるんだこれ。あれ、痛きに入れちゃうわ。よいしょ。あと、ジェゾン。これはまずあれだな。ランニングして体を鍛えるところから。そっからですか。まず痩せましょうか。なんていうんだろうな
要するにハイテクじゃない頃のアナログな戦車っていうと、うんうんうん、まあ、東北の戦車が ないからさ、まあ重鉄器もね設定上、うん、もう全然アナログで、ね、まあ、あのコンピューターがあのウイルスでやられてるっていう設定ですからね。そうですね。で日本人がっていうのも一瞬考えたけど、やっぱだけどちょっとね、まず自衛隊の協力はまず無理だろうなと思ったのと、やっぱり自衛隊の戦車は一応乗ったんだけどさ、7式も90式もね、はい、だけどなんか違う世界観が合わないのは絶対合わないと思ったから、うん、だからそうするともう選択肢としてポーランドしかないと思ったし、あともう一つはアバロンで戦車を取ったんだけど、うん、1週間ぐらいかけて3台取ったわけでさ、うん、だから結構考えてみたら中取ってないんですよ確かにねでそのやり残し感がちょっとあった、うん、だからやっぱあの向こう その東側の戦車の中を取りたいっていうのがあって乗ったんだけどさ、乗ったんだけどその時の印象でこれを取ったらすごいなとは思ったんだけどさ、その当時はそういう予定がなかったし、あの映画の中でやっぱ戦車の内部の撮影ってのは必要なかったから、うん、あとね、当時の機材だと、まあ、無理だ、入らないと思うよ、多分サーモのカメラの中に入れるのはまず不可能だから、うん、だからまあそれでやっぱ多分戦車をちゃんと中真面目に撮るっていうか、そのセットじゃなくて、うん、っていうのは多分あんまやってないだろうなと思ったし、あとはやっぱ前回のそのやり残し感がずっと後を引いてたので、今役者さん入ります。あ、It's so narrow. Front back, roger that. Cut. はい。Yes. OK です。はい、OK。この場に敵の戦車が見えてます。そこ、それをずっと睨んでください。絶対まばたきしない。Ready?アクション。ロード IP! スタート。よかった。よし。ラッキー。OK。OK。OK。しまい。まだ29回。いや、29の後まだ31問あります、ね。あ、そうだ、松野。もうびっくりする。監督、聞こえますか？監督、あ、今ケツを上げろってカット撮ってたっけ？ケツを上げろっていうカット撮りましたっけって撮ったじゃんって。オッケーね、了解そこにいる撮ってるはずだと。本当？いや、ずいかごめん、もうポーランド語ばっかなんで全然わかんないんだ。なるほどね。合ってんだか合ってないんだけど、いや、向こうのプロダクションがだから結構かなり頑張ってくれたの大きいと思うよ、やっぱ、うんうん、まあ、T70 でもまあいいかなと思ってたんだけど、まあ、前回使ったのが T70 だったから、はい、ね、でもできればその前が本当はいいかなっていうさ、もうちょうど折りよく T55 があるって話があって、うん、まあ、正確に言ったらその見に行ったらその T55 の、まあ、AM ってやつなんだけど、うん、改良型だよね、うんうん、これはでもレアものなんで、もう前がキラリン、そうだから使わざるを置くべきかみたいな。そう言いつつも外側が取れないんだからさ。そう。いや今回逆に言うとね、あの俺的には非常にこう欲求不満があるのが前傾が取れないっていうね。こんなにかっこいい戦車なのにっていうね。確かにね。そういうまあ全然別の要素あるけどね。そこが映画なんだよね。まあね。なんか手前に任せて、せっかく T55 があるんだけど、うん、外はほとんど撮らずに中だけで撮影して帰ってきたっていうのが、うんうん、割となんか映画っぽくていいなっていう。さっきだって腰痛めたらもうアウトだった。ひっくり返しになったら終わりだから。あと誰もカメラ前になるし。佐藤さんの逃げ場なかったですよね。ね、まあ、まあ、一番心配だったのはさ、多分佐藤君が中でぎっくり腰になっちゃうよ。それはね、牛井監督がすごい言われてて、撮影終わるよとか言われて。そしたら自分がそれ笑うわ。自分が確かにシャネルになってない。腰はどうなんですか？あ、大丈夫。大丈夫。まあ帰ってきたから自分がぎっくり腰になっちゃったので、本当にさ、あの時にね、相当アクロバチックな撮影やったはずだから、ね、まあね、かなり無茶はしてた、うん、だってもう本当にこんな段階で撮ったからね。アクションロード IP スタート。さてここはカメラ残さない。
この体勢でかって。ちゃんとやってくれるんだろうね。こんなところでもって。いや本当にもうって言ってましたよ佐藤さん。でもまあ、はい、頑張ってって。でこんな投げながら盛り上げてもうちょっと右ってどうすんだよ。こっちは外でさ、もうちょっと右ってもうちょっと上とか言うんだけど、多分中ではすごいことになってんだろうなきっと。マシャ。T55 実際にさ、中取ったことほとんどないんだよ、まあ、そうね、まあ、T34 とかね、あそこまで行くと、うん、要するにソビエト映画でいっぱい撮ってるんだけどさ、うん、55は見たことないな。レッドアクアもあれなんだっけ、あれは T72 です。あれも、あれも72か、うん、サンプルでね、佐藤さん。いやでもだから、いやだからその戦車の中を撮らなきゃいけないって言って、ともかく真っ先に見た映画があれだったっていう、ね、うん、どうやってたかなっていう、うん、でやっぱり見てたら、でほらあの当初、まあ、その打ち合わせでじゃあ2ショット入れるのかどう撮るのかって言った時、うん、これ全然ダメじゃんって、ワンショットでもう切り取ってもしかないよね、しかないよね、そんなような話を、まあ、準備の間はやってたと。でもあれでも T72 より多少広めなんだよ。なるほどね、うん、まあ、それで言ったらあれだから、レッドアフガンっていうのはどうやって撮ったのか、うん、今夜ってか今回さ、その、うん、T55 を撮影して初めて分かったっていうかさ、うんうん、絶対やっぱバラして撮ってるんだね、え、フォートを外してで撮影しやすいように、まあ、なんていうんだろう、セッティングしてから撮ってるのは間違いないって言ってた、ね、照明が入んないもん、カメラは無理やり入れることできても、まあ、不可能に近いね、うん、だからそれで言うと、まあ、参考はしてる映画がどうやって作ったのかまで全部分かったっていう意味で言えば、うん、結構収穫あったっていうか、うん、まあ、それが何の役に立つんだってやっぱそれもまあそういうことの疑問っていうのがやっぱね、実際に自分でやってみないと分からないですよね。エアガンで戦車を使うことがいかに大変であるかってことも、まあ、前回、ね、アフロの時によく分かったんだけど、とにかく意思の疎通がほとんど不可能に近いって言ってた、うん、決めちゃうとね、中とね、ってことはやっぱ戦争中にさ、やっぱ戦車部隊を運用するとかがいかに困難であるかっていうさ、それも合わせてよく分かったっていうさ、うん、前回とか T72 に乗ってハッチ閉めてさ、ハッチ閉めた瞬間ね、気持ちが変わるんですよ、うん、出してくれっていう、出してくれって部屋じゃん、そんなことだったらもう撮影してるとこはどうなるんだよ。まだしてるんじゃない。学校で閉めた瞬間ね、その恐怖心が湧いてくる、うん、ここで死にたくないっていうさ、それもだから映画やることの面白さの一つだよね、うん、映画っていうのは普段立ち入れないところに平気で張り込んでって、普段見れないものを見たりとか触れないものを触ったりっていうのが実際のかなり魅力の一つなんでさ、まあ、要するに非日常が体験できることが映画の一つの魅力だからね、間違いない。今回は撮影しなかったけど、やっぱデーゼルの指導の作業説っていうさ、あ、こうやって指導するのかって、でもあれ初めて分かった、その下に火つけっぱなしでっていうね、あれ見たことなかったもんね。バックファイヤーこれなんで下が光るんですか。ディーゼルだから。あこれ下見てみてください。下すごいですよ。え、おしりさんでも知らなかったこれ。すごいね。あの時代の戦車だとこうやって指導するのかってさ、うん、実際にディーゼルのエンジンをさ、フルに動かすまでに10分ぐらいかかるんだよさ、うんうん、よっぽど温めないとやっぱ動かすまでに至らない、ね、あれはやっぱ冬場に動かすってのはもっと苦労したから、うんうん、だから昔の戦車だと相当苦労したんだなとかね、うん、かそういうことはまあ映画に直接関係ないにしても映画を作ることの一部なんだよね、うん、次の銃器映画版には生かされる。またそうだから T55 にさ乗った日本人っていうのは相当難しいと思う。多分日本人であれに乗った人ってそんなにいないと思うんだよね。そうだね、そんなにっていうかもうほとんどいないんじゃないか。多分いないと思うけどさ、だから多分自衛隊の関係者とかはいろんな手数でね、いろんなものを試してるはずだから。レッドアフガンの T70 だとあれはイスラエルが鹵獲したやつだからね、うんうん、そういう意味で言えばなかなかね、向こう側の戦車の内部を知るって機会はそうないと思う。撮影終わった後に全員で乗っかって走り回ったんだけど、うん、
林間をね、稽古してるからね、こうほぼ全速で飛ばすっていうさ、すごい迫力なんだよね。圧巻でしたね。これはね、乗らなかったんですよね。乗りたかったんですよ。乗ろうとしてたら、行っちゃった。アイドリング撮ってたんですよ、僕のガーッと火出てて。写真もさ、で、排気がすごくて。アイドリング行ったらね、写真なんか撮ってる場合じゃないんだよ。ちょっとひどい。ちゃんと乗らなきゃダメよ。まあそれがだからやっぱ、映画って仕事の醍醐味の一つで、で、そういうことの中から、実は、なんて言うんだろう、あの今度どういう家撮ろうかなとかさ、いろんなアイデアになってくるのは間違いない。だから映画やるために映画だけ考えてその仕事してるだけではどっかしら、うん、なんていうの、うん、結局今では撮った絵しか撮れないっていうさ、話になるわけだから、あとはだから具体的にそれを形にしていくプロセスで、それは割とねすぐできた、うん、何やらまずとにかく T55 ありきで、そこからじゃあどういうドラマにしようかとか、どんな役者使うかとか、どういうキャラクターにしようかとかは、もう自動的に出てくる。うん、自動的に、ね、僕は自動的に出てくる。だから、やっぱこれは最初は女にした方がいいなとかね。とっても気の利いた女の人の役とか。シルバー、ストローク。アイアンレディ。気の利いただけじゃなくて、実は、なんていうんだろう。もしかしたら人間じゃないかもしれない。日本の絶対楽しみにしてましたね。キャスティングの心配がちょっとあったんだけど、ネットでその、ね、キャスティングっていうかそのオーディションやったっていうね、はいはい、本人に会ってないって不安はあったんだけど、で会ったのが全然実か。そうですね。ね、その強行に申し結構強行に申し入れて、どうしても今晩中に会いたいんだっていうじゃん。当初は全然実の予定じゃなくて前日の予定だったんですよ。でそれをもう相当無理言ったよね、あれなんか。え、呼ぶのか、そうそう、本当に呼ぶのかみたいな。だから着いた初日の夜の打ち合わせでちょっとその話が出て、本当にあるの、いや明日、うん、明日、いや、いい、とかって言っていきなり電話し始めてみたいな世界だったよね。でもそれで結果的に正解だったね。え、いや、やっぱね、うんうん、1日でも早く会っとかないと。でまあやっぱり一人入れ替えがあったし、実はその、B だっけ C だっけ B さんが最初、うんって人が来ちゃってどうしようみたいな。ただそう、ね、まあでもこっち的にはまあしょうがないかと思ってたら、向こうが気を利かしてくれてね、うん、あまりにもやっぱそのリハの時に出来が良くなかったっていうのはこっちも思ってたけど、向こうもやっぱ思ってて、でそしたら結構な重量級の役者が来ちゃったっていう。うん、で、これがね、すごく一番良かった、ね、うん。そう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 。ABC の中で。いや、本当に広いもんだった。うん、はい、カメラ。はい、どうぞ。レディー、アクション。マラオダゲシブルティミラファミ。彼らは彼らでプライドがあるから、もちろん、うん、下手な撮影して日本に返せないっていうのがあって、うん、向こうはやっぱね、映画とかなんかこういう撮影、うん、特にまあ今回みたいなのはやっぱ映画として捉えていて、うん、やっぱ本当に今監督言ったようにやっぱプライドがあるわけですよ。やっぱ向こうで映画を撮るってことは、そのゲームのトレーラーっていうさ認識がどこまであるか別として、うん、やっぱ映画の撮影なわけだから、やっぱ現場にさ、やっぱその医者も看護婦もいなきゃいけないとかね、で、そのメイク者も2台なきゃいけないとか、うん、そう言ってって乗り込んだ、日本から持ってきたカメラがこれかいもともとずっとちっちゃいカメラだからねって話はしてたんで、でもあの最初見てた時に、ああこれねみたいな。まあ、うん、キャノンはいいんじゃない？そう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 キャノンの絵はいいよね。そういうあの白けた目、あ、いや、まあいいけどさ。いや、そのクレーム読んだんだけど。クレーム読みましたね。クレーム乗っかってみたらさ、あるのかなんだか全然わかんないし。
もうクレーンの重りみたいな、うん、そうそうそういやバランスとはバランサーなのかみたいな、うん、でもそれで言うとやっぱりその機材が変わって撮影とか映画の可能性が、ね、かなり広がった反面現場的にその中心がなくなったっていう、うん、まあ、それはあるかもしれないね、うん、あの明らかになんかその何あの寄り所みたいなのがあったわけじゃない、あのこうそのでっかいカメラが置いてあって、まあ、ね、あそこでともかくなんかやってんだみたいなのあるじゃない、どこで撮ってんだか分かりゃしないっていうね今はねなるほど、楽しそう、しさあのデシカっていうさ、はい、あの五次工程のあれが見事に作動したんで、ね、あれも相当手入れしないとね、うんからにされる、うん、でちゃんと空砲も用意してるからね、空砲だとね、より調子悪くなりますよね、そうそうそう、空砲で作動させるの難しいんだよね、難しいですね、いや結構本番の時にも手こずってたけど、うん、ちょっと一瞬ドキドキしたタイミングだったけどね、またトンカチ来た、すぐじゃ、まあ、すぐ止まっちゃうの、うん、空砲ってやっぱね、その集め調整が難しくって、でその人は最後、まあ、調子よく動いたんで、うん、まあ、しかもあの時はちゃんと女優さんが打ってくれたのが、ね、最初はね、非常に大きかったっていうね、かたくなにね拒絶されてたんですか、彼女なんか結構説得するのに時間かかった、うん、いや絶対安全だからっていうさ、イメージは、僕のイメージは正確に、まあ、安全が一番大事なんで、一応男の位置と大役に出せるけれども、チャレンジする気があるんだったら最後に試してみたいと僕は思っている。あれね、普通の大の大人でもね、あれいきなり打てって言われてね、まあ、ちょっとビビります、ね、相当ビビるよやっぱ。あれでもね、拒絶してたのは向こう側のマネージャー本人、まあ、プロデュースサイドが、あ、まあ、まずプロデュースサイドがまずもうないよ、それやって実際に役者が打てるかどうかが一番我々にとってはシビアで、試しにさ、試しにスロープによっては役をスターティングやんじゃん、それを一番最後にお誘いしましょう向こうではやっぱありえないっていう、うん、だけどさ、一回その、うんうん、その順番的には一回、うん、そのじゃあともかくまず一回空砲をどんな感じか打ってみましょうってやって、うん、でそれをまあご本人に見てもらって、たらやるって言い始めたんだよね。でもやっぱりさ、打った瞬間、多分普通のね、大の大人でも必ず目つぶっちゃうんですよ。まあそうですね。恐ろしくて、あの音とあの要するに発砲炎の凄さでね、うん。だからまあロングはいいとして、寄るときは目安にとか考えましょうっていうさ、彼女のお芝居に任せた。なるほど、うん、最後打ってないんだよ、じゃあ、うん、やりんときは自分でもこうやってんだ、そうそうそう、自分でもそしたらもう向こうのスタッフがもうなんて安い作りなんだとかいやいや、映画とはこういうもんだからみたいなアクション影が入る。あ、いいね。はい、オッケー。ストップ。はい。オッケー。オッケー。最後、サツさん入りました。入っちゃうから。いいです。で、これでゴーチャさん終了。結構うまかった。いや、芝居も良かったし、で音ついたら全然今は何もないよね。本当だから、ね、言わなきゃ分かんないです。棒で押そうかと思ってたんだけど、前それ一回やったんだけどさ、こうやって押してやるんだよ、うん、まあセットね、揺らしたりやりますもんね、うん、でも本人の芝居で随分試合したんで、うん、ただやっぱり、ね、あの実際に打ってるところはやっぱり怖くて目つぶすと、っていうか、うち、あの、まあ、見てもらうと分かるって、打ち始めるときにやっぱり首がこんなになっちゃったりとか、ね、ああ、ね、よくなってますね、ね、レディー、アクション、オピニャー
Dobre, brawo! Dobra, brawo! Jedna jesteś! Brawo! Matter. O, idzie. あ音とやっぱいやズルフラッシュとかだって周りにいただけであんウヒって感じなんだからさ大体みんなびっくりしたけど、ね、そのトリガーからあの、うん、要するにトリガーから指が離れちゃうっていうかさ、うん、それは前アバの時にも言われたんだけど女優に実際に機関銃撃たせるってことはありえないってさ、うんうん、アバの時には実はだからスタンドインなんだけどさ、うんうんダブルで実際に男が撃ってるんだけど あと当初の予定はだからあの衣装を着せて誰かがやるっていう、うん、でも一応だからその発砲っていうか火薬の専門家に彼女と同じ体型の男がいるからって言ったら、うん、で向こうは最後までそうしようとしてたんだよね一応ね、うん、衣装を変えてでもさやっぱね実際に撃たせないとその表情って取れないから、うんうん、だからそれでなんとか出してみてくれっていうんでちょっと、まあ、揉めたは揉めたんだけど一応最後説得してくれてちょっと時間かかったけどねやっぱ本人に打つと良さが出てると思うよ、うん、例えばでアバの時だったら実はマゴジャウトは実際打ってないからねあ全然打ってないんですよ打ってない、うん、本人押したかったけど周りが打たせなかったね、まあ、特にスタートチームとかが私の仕事よ、うんまあまあそういうあれもあるんですね。そういう、確かにね、うん海外。そういう仕事もあるんだよ、やっぱ。Było to bardzo takie nietypowe doświadczenie dla mnie, dlatego że jeszcze takiej roli nie grałam. Bardzo takie emocjonujące. Było to pewnego rodzaju takie przeżycie, a szczególnie z tą bronią, kiedy strzelałam. Też nigdy w życiu nie strzelałam. No też po raz pierwszy z bronią w ręku i to w taki sposób. Też nigdy mnie nikt nie obezwładniał, więc no wszystko, to bardzo to było takie, zrobiło to na mnie takie wrażenie rewelacyjnie, naprawdę, wystarczy kontakt wzrokowy i uśmiech i wiadomo, że zupełnie jakby nie stresowałam się, nie... Naprawdę, wprowadza bardzo miłą atmosferę i taką no, profesjonalną atmosferę na planie. Też mogę powiedzieć, i pan reżyser, cała ekipa naprawdę jest przemiła, przesympatyczna, przefajna i naprawdę super. Tę ekipę będę wspominać i też to jest pierwsza ekipa japońska, tak, z jaką miałam przyjemność w życiu w ogóle. No. あ、これね。あ、It's my microphone。ガパコピーです。本当だ。でも随分シンプルな作りです。ポーランドの国民。リモート。あ、いや。Safety。Dzień dobry。久しぶり。Dzień dobry。あ、my się z panią też znamy。My się też znamy, dzień dobry. Kasi, kawatte nai. 今回は割とあのその銃はあのスムーズに調達できた。うん。多分あの親父の力で。なるほど。あのクラスのブランクってそう簡単に手に入んないと思うよね。打ちたいですか？これを使って。もしもし。え？おもちゃだおもちゃ。欲しいそのおもちゃ。え、全弾撃ったんですか？全弾撃った一瞬だしかもあの日実は消防とか警察とかには一切届け出を向こうはしてなくてそれ実はね、あのビデルスキーちょっとビビってたんですよ、ね、あ、そうなんだ実はね、届け出してないんだじゃないかっていや、そうってきていや、まあでもさあら人里離れたところでさそうそうそうまあ来ないんじゃないかなって今回それで言ったらそんなにこうリスクがあったわけじゃないんだけど、うん、一番最大の障害っていうか最大のハードルは実はあのデシーカだった、うんうん、車載形状を打つっていうのは実はアバの時でもやってない街中だったからそうですね、あれやるとね下手すくて金ちゃん金ちゃん窓ガラス飛ぶからさ、うん、衝撃波であのアバのオープニングでなんか彼女が撃ってるからあれ合成でやってたんだよねいやあれはね本物なんだけどあれ三次効果じゃなくて、うん、また昇降機で見せ替えてるのはいはいはいそういうことか、うん、あのクラスのやつは本当に衝撃波で下手すると窓ガラス割れるからさまあね
今度は正真正銘のご実行を受けてくれた、うんうん、それは前回やらなかったことの一つなんで、まあ、まあ、こだわりですねこだわり雪辱戦ですね。本当、まあ、今までやり残した感を達成できたので、まあ、基本的には大満足。もう思い残すことはない。そんなことはないね。いや、だからもう次は映画しかないでしょ。まあそうですね。もう一気にまとめていただいてますけど。最初映画撮るっていうのは、これ映画宣言だった頃からの夢だからさ。いつかは撮りたいって。あと、だからもし、私撮る機会があったら、だからその亡命部隊がね、昔の旧世代の戦車で訓練するって。なるほどね。やっとさ、まあ、生産が追いついて鉄器が到着したっていうさ、うん、であこれが鉄器なのかって、ね、そういうふうなシチュエーションが入ってくると、うん、また世界観のリアリティっていうのが、うん、まあ、膨らみますよね、うんうん、まあ、そういうふうなシチュエーションも自動的にだからいろいろ考えつくっていうさ、それはやっぱ現地に行って現物見ていろんな発想が出てくるってさ、もし時間があればだけどさ、時間あったら今度はそういうシチュエーションでやってみたいってさ、もう映画は作る時にタイトルまで考えちゃうんだ。ジュータッキーザミュージックでね、サブタイトルがウォーインサイドアウト。これしかお願いします。はい、OK、 はい、OK です。オールオーバー。はい、オールオーバー。フィニッシュ。レディー、レディー、シュア。OK、 Thank you very much。 終わった気分は？終わった気分？時間的に。そうそうそう。いや、楽しかったです。こういうふうなものを一本作った上にしか次の一本はありえないからさ、映画っていうのは。順番っていうのは同じ時になるんですよ。またコロナに 足が一つ取れた。自分にとってコロナってそうすればいいのか。自分の映画を可能にしてくれるグラウンドの一つ。いや、だから映画しかありません。前まだ言ってるよ。いや、本当にね、こういうところから映画始まるんだよ。ね、撮れるかもしれないじゃん。いや、だから撮れるかもしれないじゃんってのは本当に撮れたからね、とりあえず今回ね。いや、まあやっぱね、言い続けることでしょ。言い続ければね、カービースが、ね、実現するっていうのは私のね、ポリシーで、そうやって立ち伏したってさ、なんだかみんな撮ったんだもん。そうですよね。諦めちゃダメだ。10年続ければ撮れるんだっていう。自分たちが考えたゲームがここまで広がりを見せて、いろいろな、展開を見せることになるんであればすごい嬉しいことだし、ゲーム一つで遊んでくれる、まあ、まだ発売されてないですけど買ってくれた人がまた喜んでくれて、さらなる展開を期待してくれるんであれば、まだまだ、いろんなことができるんじゃないかなと思って、自分自身も楽しみにしています。僕は映画側の人間なんで、やっぱり映画をいつか作りたいというのは、まあ、監督と同じです。まあ、非常に自分自身も楽しい思いをっていうかね、楽しい経験をさせてもらったし、まあ、いろいろ大変なところもいっぱいありましたけど、とりあえずいいものができたと思ってますし、まあ、これを、ユーザーの皆さんになるのか、まあ、いろんな人々がこれを見て面白そうだと思ってくれるのが、まあ、一番嬉しいことです。まあ、いろいろ、時間がなくていろいろ苦労はしましたが、まあ、ちょっと一風変わった短編にはなってると思うので、まあ、ご覧ください。ジョーキャッキーは売れてくれない。売れたら、売れたらきっと実現するよね。まあ、そうですね。キャンペーン費用を考えたらさ、映画ほど巨大なキャンペーンはないんだよ。まあ、巨大な予算もかかるけどさ。いや、それはそれで元取れるかもしれないじゃん。住宅機映画版しかありますまい。ありますまい。